はい、マリオ TV にようこそということで、今回はマリオットボンボイ50泊75泊年間チョイス特典を完全解説していきます。自分で選べる特典ということで、マリオットボンボイでは50泊75泊それぞれ達成すると年間チョイス特典という特典をいただくことができるんですね。この動画では年間チョイス特典って何、それからどれを選ぶべきなのか、私マイラーズ TV は何を選んだのか、そして実際の画面で選ぶ方法までですね、皆さんに解説していきたいと思います。まさに私がね、この年間チョイス特典選ぶ直前なんです。2回選択できますっていう画面のスクリーンショット出てますよね。これね、実際選んだところこの動画の最後の方に入れてます。で、今のタイミングですとマリオットボンボイでちょうど50泊達成、あるいは75泊達成してですね、何を選ぼうか悩んでる方いらっしゃると思うんですよね。そういった方にはこの動画ね、すごく参考になると思います。この動画を見ればどれを選べばいいのか確実にわかると思いますので、ぜひ最後までご視聴ください。あとはですね、マリオットボンボイの特典に興味がある方、まだ50泊達成してないっていう方もですね、いつかこれね役に立つかもしれませんので、そういった方もぜひ最後までご視聴いただければと思います。ちなみにこのチャンネル、ホテル YouTuber マイラーズ TV はマリオットボンボイの活用専門チャンネルになります。マリオットボンボイ活用、 SPGMX 活用、ホテルレビュー、ホテルルームライブという4つの楽しいコンテンツを皆様にお届けしてますので、チャンネル登録ね、ぜひバチッとお願いします。それでは解説いってみましょう。まず年間チョイス特典って何っていうことなんですけども、年間チョイス特典簡単に申し上げますと、50泊達成時と75泊達成時にもらえる選べる特典のことなんですね。で、どんなものが選べるのかってことはこの動画を見ていただければわかると思うんですけども、例えばですね、スイートナイトアワードですとか5泊分の宿泊実績などが魅力なんですね。これもどういうものか、この動画ね、続いて解説していきたいと思います。では、その前にですね、マリオットボンボイのエリート特典を確認しておきましょう。じゃんっていうことですね。こちら主な特典、ゴールドエリートからアンバサダーエリートまでを並べた表になるんですけども、今回ご説明するのはこちらですね。年間チョイス特典ということですね。こちらの年間チョイス特典はプラチナエリート達成時、50泊達成時ですね、それからチタンエリート達成時、こちらは75泊達成時にいただける特典という形になるわけです。ちなみにアンバサダーエリート達成時にいただくことはできません。年間チョイス特典とは、50泊達成時にチョイス1回、そして75泊達成時にチョイス1回、合計年間2回チョイスができる特典になってるわけです。ちなみに50泊と75泊のチョイス特典は若干内容が異なるんですね。これも続いて皆さんに解説していきたいと思います。では、どんな特典が具体的にあるのか、50泊達成時の年間チョイス特典について皆さんにご紹介していきます。こちらが実際の画面になりますけども、これをリストにしたものがこちらになります。50泊達成時の年間チョイス特典ということなんですけども、上から読み上げていきますね。エリートナイトクレジット5泊分、スイートナイトアワード5泊分、人にシルバーエリートをプレゼント、そしてホテルベッドが 40% 引きや、チャリティーで100米ドルを寄付なども選べることができます。続いて75泊達成時の年間チョイス特典なんですけども、こちらも実写の画面こちらなんですが、こちらもリストで確認してみましょう。75泊達成時の年間チョイス特典ということで、50泊との差分、違いのところだけね、赤で皆さんにね、ご紹介したいと思いますけども、まず一つはですね、人にゴールドエリートをプレゼントできる、それから4万ポイント分の無料宿泊特典が選べるという形になります。それ以外にもですね、スイートナイトアワード5泊やエリートナイトクレジット5泊選ぶことができますので、例えば50泊達成時の年間チョイス特典でですね、エリートナイトクレジットを5泊分選んだとします。続いて75泊達成時の年間チョイス特典で、さらにですね、エリートナイトクレジット5泊分を選んだとすると、2つの年間チョイス特典で合計エリートナイトクレジットが10泊分獲得するということができるわけですね。で、ここで年間チョイス特典の注意事項について皆さんに3つね、解説していきます。いろんな注意事項があるんですけども、私からお伝えしたい重要な注意事項ですね。まず1つはですね、これ選択期限があるんですよ。選択期限っていうのは、年間チョイス特典を獲得してから翌年の1月8日13時59分まで、これ日本時間ですね。アメリカの東部時間でいうと翌年の1月7日23時59分までという形になります。じゃあこれね、期限中に選ばなかったらどうなるのかってことなんですけども、期限中に選択しなかった場合には、自動的あるいは強制的に5泊分のスイートナイトアワードが提供されるという形になるんですね。なので、年間チョイス特典選択しなかったからといってですね、失効になるわけではないんですよ。あくまでも選べなくなってですね、スイートナイトアワード5泊分がいただけるっていう形になるわけです。またですね、この年間チョイス特典、一度選択したら変更はできません。なので、慎重にね、皆さん選んでいただきたいと思います。では、一つずつチョイス特典どんなものなのか見ていきましょう。まずはエリートナイトクレジット5泊分ということなんですけども、このエリートナイトクレジットっていうのは宿泊実績のことなんですよ。つまりですね、これを選ぶことによって5泊分の宿泊実績を付与していただくということができるわけです。で、これいつの年に付与されるのかってことなんですけども、年間チョイス特典を
を獲得した年に付与されるんですね。例えば2021年に年間チョイス特典50泊をクリアして獲得したとしたらですね、エリートナイトクレジット5泊分を選ぶことによって2021年の宿泊実績に5泊付与されるという形になるわけですね。例えばですね、じゃあ翌年の1月7日、これね、選択する期限が翌年の1月8日お昼までということで日本時間ではなってるんですけども、例えば翌年の1月7日に選択したらどうなるんだってことなんですけども、これ残念ながらですね、5泊分のエリートナイトクレジット宿泊実績は特典獲得年に付与されるという形なんです。翌年の宿泊実績には付与することが残念ながらできないんですね。そういう裏技はないわけです。続いてスイートナイトアワード5泊分を説明します。まずスイートナイトアワードって何ってことなんですけども、これはですね、スイートルームあるいはプレミアムルームへのアップグレードがリクエストできる権利のことなんですね。で、このスイートナイトアワード、通称 SNA なんですけども、一部のホテルのみで使用可能です。マリオットボンボイ参加の全てのホテルで使えるわけではありません。またこの SNA 到着日前日の午後2時までにリクエストの可否が確定します。リクエストが承認されますと、スイートルームあるいはプレミアムルームが確約されるんですよね。これがめちゃめちゃ嬉しいんですけども、残念ながらアップグレード NG になった場合には変換されてきますので、 SNA をリクエストした NG になったからといってですね、 SNA が消えてしまうわけではありませんので、その点は安心ですよね。ではどんなホテルで使えるんだってことなんですけども、これはほんの一例になります。全て挙げるとかなり量になりますので、ほんの一例ということですね。 SNA 対象ホテル例ということで、国内の一部のホテル、特に私がここ結構使ったらいいんじゃないかってホテルを6つ挙げてみました。ウェスティンホテル東京、メズム東京オートグラフコレクション、ホテルザ三井京都ラグジュアリーコレクション、スイランラグジュアリーコレクション京都、 W 大阪イラフスイラグジュアリーコレクション、沖縄宮古ですね。この辺がおすすめかなというふうに個人的に思ってます。他にもいろいろねありますので、ぜひ皆さんね探してみてください。で、こちらの動画がですね、実際に SNA を使ってウェスティンホテル東京でエグゼクティブスイートにアップグレードされた時の動画なんですよ。やっぱり確約されるっていうのはね、めちゃめちゃ嬉しいわけです。これ承認した時のねお部屋になるわけですね。で、年間抽出特典でスイートナイトアワードを選んだ時には、5泊分の SNA をいただくということができるんですね。こちらのスクリーンショットの画像が2020年に選んで SNA なんですけど、まだ5泊分残ってるんですよね。 SNA の有効期限は特典獲得年の翌年の12月31日までということなので、2020年に獲得した SNA 5泊分というのは有効期限2021年12月31日という風になっているわけです。例えば今年2021年に獲得した年間チョイス特典で SNA 5泊分を選ぶと、有効期限は2022年12月31日までという形になるわけです。続いて3つ目の年間チョイス特典、エリートステータスをプレゼントを見てみましょう。このエリートステータスのプレゼントなんですが、家族や友人など誰にでもプレゼントすることができるんですね。で、50泊のチョイス特典はシルバーエリートが提供できる、75泊のチョイス特典はゴールドエリートがプレゼントできるという形になります。またプレゼントされたエリートステータスの有効期限は通常通りですね。では続いてホテルベッドが 40% 割引見てみましょう。これはですね、多分選ぶ人がかなり少ないと思うので簡単にご説明しますけども、マリオットが販売しているベッドを正規小売価格より 40% 割引で購入することができるんですね。具体的には割引プロモーションコードがいただけるんですけども、例えば一例としてはこちらですね、ウェスティンホテルで楽しむことができるウェスティンヘブンリーベッドということですね。まるで天国の上で寝るようなベッドですね。これもね 40% 割引で購入することができるわけです。続いてチャリティーで100米ドルを寄付するということなんですけども、こちらね選ぶ方かなり少ないと思うので、細かいところは解説しませんけども、これを選ぶことによってマリオットからいろんな機関に寄付するということができるわけです。そして6つ目の年間チョイス特典ですね、4万ポイント分の無料宿泊特典、こちらを見ていきましょう。この無料宿泊特典なんですが、最高4万ポイント相当の1泊1室分の無料宿泊特典になります。この有効期限は特典獲得年の翌年の12月31日までという形ですね。そしてこの4万ポイントの無料宿泊特典は75泊達成時のチョイス特典で選択可能になります。50泊の年間チョイス特典では選ぶことができません。この無料宿泊特典ですね、スターウッドプリファードゲストアメリカンエクスプレスカード、通称 SPGMX カードの更新でもらえるのは5万ポイント相当の無料宿泊特典という形になっているわけですね。こちらの画面にあるのは SPGMX の更新でもらえる無料宿泊特典サーティフィケートということですね。最大5万ポイントの無料宿泊が1回できるという形になっているんですけども、75泊の年間チョイス特典では4万ポイントまでという形になります。使い方は SPGMX でもらえるものと同じ形ですね。ちなみに SPGMX 入会検討している方は、この動画の解説欄に SPGMX 入会ガイド完全版のリンク入れておきますんでね、そちらもよろしければご覧ください。ではここから年間チョイス特典どれを選ぶのかっていう私からのねアドバイスを皆さんにお伝えしたいと思います。
まず50泊達成時の年間チョイス特典なのですけども、おすすめの特典はズバリこちらの2つですね。エリートナイトクレジット5泊分かスイートナイトアワード5泊分を選ぶように私はねおすすめをしております。じゃあまずエリートナイトクレジット5泊分を選ぶべき方はこちらなんですけども、50泊達成時の年間チョイス特典で5泊分の宿泊実績を選ぶべき方はこの3つですね。まず1つはチタンアンバサダーを目指す方ということで、50泊達成するとプラチナエリートになりますよね。さらに75泊チタンエリートを目指す方はこれ5泊があるとねすごく達成しやすくなるんじゃないかなと思います。もちろんアンバサダーを目指す方も一緒ですね。またライフタイム実績に加算したい方はですね、このエリートナイトクレジット5泊分っていうのはライフタイムエリートを獲得するための実績にも付与されますんでね、これもね有効なんですよ。また SNA スイートナイトアワードよりエリートナイトクレジット5泊分の方が重要だと思う方はね、ぜひ選ぶようにしてください。念のため図で皆さんに解説しておきますけども、50泊を達成すると、ね、50泊達成時の年間チョイス特典がいただけるんですが、その時点ではチタンまで残り25泊ですよね。5泊分のエリートナイトクレジットを獲得することでチタンまで残り20泊という風になるわけです。なのでグッドラックになりますよね、チタンまではね。またライフタイムエリートステータスの実績も載せたい方っていう話をしましたけども、マリオットボンバーにはライフタイムエリートステータスっていうのがあるんですね。シルバー、ゴールド、プラチナということで、実は私ねマリオットボンバーのライフタイムゴールドエリートを獲得してるんですけども、ライフタイムエリートステータスを獲得するには宿泊日数とエリート資格保持の年数っていう条件があるんですね。例えば日数だけで申し上げますと、ライフタイムシルバーエリートは250泊、ライフタイムゴールドエリートは400泊、ライフタイムプラチナエリートは600泊も必要なんです。なので年間チョイス特典で5泊を追加するのはすごくね有効なんじゃないかなというふうに私はね思います。続いてスイートナイトアワード SNA を5泊分選ぶべき方はどんな方かなということなんですが、50泊達成時の年間チョイス特典で SNA 5泊分選ぶべき方はこちらの2通りになります。まずはですね、 SNA を活用してよりマリオットボンボイでのステイを楽しみたい方ですね。スイートナイトアワードを使えばスイートルームやプレミアムルームにアップグレードされる可能性がありますんでね、これめちゃめちゃ楽しいわけです。もちろん私はこちらのタイプになるわけですね。またチタンアンバサダーを目指すが泊数クリアは問題ない方はぜひね SNA を選んだらよろしいんじゃないでしょうか。続いて75泊達成時の年間チョイス特典、おすすめの特典はこの3つになります。エリートナイトクレジット5泊分、 SNA 5泊分、そして4万ポイントの無料宿泊特典になります。ではそれぞれですね選ぶべき方はどんな方なのか見ていきましょう。まずエリートナイトクレジット5泊分なんですけども、75泊の達成時にですねエリートナイトクレジット5泊分を選ぶべき方はアンバサダーを目指している方、それから SNA は使い切れないなと思う方、例えば50泊達成時に SNA 5泊もらったんですけど追加で5泊合計10泊はいらないなという方ですね。またライフタイムの実績に加算したい方もエリートナイトクレジットを選ぶべきではないでしょうか。実は私は2021年9月現在スイートナイトアワード SNA をですね6泊も持ってるんですよ。これは去年以前にいただいた SNA なんですけども、9月の時点で今年中に使わなきゃいけないのが6泊分もあるんですよね。ここにさらに10泊乗せるというのはどうなのかななんていうふうには思ってるんですけども、それはね何を選ぶか後でね皆さんにご紹介したいと思います。続いて75泊達成時に SNA 5泊分を選ぶべき方ということなんですけども、こちらはですね50泊達成時にエリートナイト5泊を選んだので、あとは SNA を欲しいなという方ですね。特にアンバサダーを目指さない、あるいはアンバサダーを目指すが泊数には問題なしという方はね SNA を選んだらよろしいんじゃないでしょうか。あとは私みたいにねできるだけ SNA を持っておきたい方はですね SNA 持っておくと安心材料になるかなというふうに思います。最後ですね、75泊達成時に4万ポイントの無料宿泊特典を選ぶべき方はこちらですね。エリートナイトも SNA も不要ということでですね、最後の選択肢としてこれあるんじゃないかなと思います。まあ4万ポイントまでということなんでね、こちらの無料宿泊特典はカテゴリー6のオフピーク以下で宿泊可能になります。じゃあこれね日本国内でどんなホテルがあるんだってことなんですけども、私から個人的におすすめなのはこちらの4つですね。カテゴリー6オフピークでしかこの4万ポイントの無料宿泊特典は使えないんですけども、 W 大阪とかで使えたらなかなか嬉しいですよね。あとは大阪マリオット宮古、 JW マリオットホテルならザ・プリンス桜タワー東京あたりで使えばかなりお得感が出るんじゃないかなというふうに思います。では実際に私が年間セレクト特典何を選んだのか、そしてどのように選んだのかを皆さんに実際の画面でご覧いただきたいと思います。では実際に画面見ていきましょう。こちらはマリオットボンボイのパソコンの画面になりますけども、右の自分の名前のところをクリックしてください。するとこのようにプルダウンメニューが出てきますので、それ開いてですね下の方にスクロールしていきますと、自分のエリートステータスのプロフィールの下のところにですねチョイス特典のプレゼントのアイコンがあります。宿泊日数75泊で年間チョイス特典をご利用いただきますというところですね。こちらにギフトを見るっていうリンクがありますので、そちらをクリックしてみてください。
すると Stay for more ということでですね、このような年間チョイス特典で選べる画面が表示されます。どんなチョイス特典があるのかですとか注意事項等々ありますので、こちらのですねサインインというボタンをクリックしてください。するとですね2回選択できますということで、私は50泊達成75泊両方達成してまだ選んでないんで2回選択できますっていう画面が出るんですね。このポップアップの画面を閉じてですね選んでいきましょう。まず50泊達成の年間チョイス特典ですね、お好きなチョイスよということで、こちら一つ一つ見ていきましょう。まずは5泊分のエリートナイトクレジットですね。それからホテルベッド 40% 割引、いろんなホテルのねベッドを選べるわけですね。そしてこちらが人にシルバーエリートをプレゼントできるということでですね、プレゼントするにはプレゼントする相手の会員番号とメールアドレスが必要なんですね。そしてこちらがスイートナイトアワードということですね、5泊分の SNA をいただくための申請画面になります。じゃあ実際に申請をしていきましょうか。私はですね今回50泊の年間チョイス特典で5泊分のスイートナイトアワードを選びました。まずこの2つのチェックボックスにチェックを入れて次へをクリックします。すると確認ということですね、もうこれは変更できませんよという内容を確認して確認ボタンを押しましょう。するとですね50泊の年間チョイス特典の確認ができましたということですね。これで50泊の年間チョイス特典は SNA 5泊分が確定したわけです。では75泊の年間チョイス特典を選びましょうということですね、今すぐ選択というボタンを押します。するとですね続いて75泊の年間チョイス特典を選ぶ画面に移るわけですね。まずはこちらゴールドエリートを人にプレゼントするということで、75泊の年間チョイス特典の場合はゴールドエリートがプレゼントできるんですね。そしてさらに75泊の年間チョイス特典では1泊分の無料宿泊特典を得ることができます。こちらは4万ポイントまでの無料宿泊特典ですね。で私は何を選ぶかというと、75泊の年間チョイス特典ではまたスイートナイトアワード5泊分をね選びました。こちらもね申請をしていきましょう。ステップ1ということですね、2つのチェックボックスにチェックを入れて次へをクリックします。そして変更はできませんという内容を確認して確認ボタンをタップすると確定のお知らせということで、お客様の2021年の年間チョイス特典は5泊分のスイートナイトアワードですということで、私はね2021年の50泊の年間チョイス特典は SNA 5泊分、そして75泊で獲得した年間チョイス特典も SNA 5泊分、合計 SNA 10泊分を獲得してしまいました。で選ぶとですねすぐに画面には反映されませんので、その画面を皆さんにお見せすることはできないんですけども、手続き完了ですっていうことですね、このようなメールが届くんですね。お客様の2021年のマリオットボンボイ年間チョイス特典で5泊分のスイートナイトアワードが確定しましたということで、これが50泊の年間チョイス特典、75泊の年間チョイス特典、それぞれ2通のねメールがこのように届きました。以上今回はマリオットボンボイ50泊75泊年間チョイス特典を完全解説しました。マイナス TV でこのようなマリオットボンボイの活用方法、 SBGMX の活用方法をガイドしています。ぜひチャンネル登録をお願いします。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。